皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、戦争関連のお金の話をします。まず第一に国際情勢の悪化に伴ってヨーロッパが目覚めたかもしれません。EU のフォンデアライエン委員長はヨーロッパ再軍備計画と銘打って125兆円もの資金を用意しようとしています。一方で軍事力の増強を続ける中国においては経済は厳しい状態の中でも以前と変わらぬ軍拡のペースを維持し、さらに戦力整備を進めようとしています。今回はヨーロッパとアジアにおける軍事費の増強について見ていきましょう。まずはヨーロッパの動き。EU が125兆円規模のヨーロッパ再軍備計画発表。ロシアの脅威に対抗、国防費を大幅に増やす準備ができている。EU はウクライナ支援などのために約125兆円の資金確保を目指すヨーロッパ再軍備計画を発表しました。この計画は、ウクライナ支援と EU 加盟国の防衛力強化を目的としたものです。財政赤字や累積債務額の上限を定めた EU の安定成長協定を緩和するほか、加盟国が利用できる1500億ユーロの融資を柱としています。アメリカのトランプ大統領がヨーロッパ諸国に対して防衛費の増額を迫る中、EU のフォンデアライエン委員長は、今は再軍備の時、ヨーロッパは国防費を大幅に増やす準備ができていると述べ、ヨーロッパの安全保障について自分たちで責任を負う姿勢を表明しました。ちなみに前回の動画でも解説しましたが、ウクライナに対する軍事支援は2022年から2024年の累計でアメリカ単独で10兆円規模、それ以外の国々の合計が10兆3500億円と拮抗している状態でした。主に軍事支援している国々ではヨーロッパプラスカナダやオーストラリアといったヨーロッパ域外の国がわずかに加わっている状態で、ヨーロッパ全体の一つ一つの国々の出資額はそれほど多いわけではありませんでした。私のこれまでの動画においては、ヨーロッパが用意するお金は100兆円規模ではないかといった話をしていました。これは以前の新型コロナ危機対応でそのぐらいの額を用意しており、今回もそれと似たような金額規模になるだろうと思っていたからです。今回のフォンデアライエン委員長の発表はそれを上回る125兆円規模ですから、少なくとも従来に比べればはるかに危機感が高まり、掛け声だけではなく、実際の行動をするための予算をつけようと考えているわけです。ただしここには2つの問題点があります。最初のポイントは誰もが思うであろう、ようやくかという今更感です。2022年の段階において、今回の発表のような大規模な資金を用意してウクライナ支援を行おう、もしくはウクライナ支援プラスヨーロッパの再軍備を計画していれば、今の状況はもっと違っていたはずです。先ほど紹介したようなアメリカが半分を占めるような軍事支援ではなく、アメリカの割合がもっともっと少ないぐらいに全体の規模が膨らんでウクライナ支援を行えた可能性があるわけです。つまり、それだけヨーロッパ各国は最終的にはアメリカの支援がウクライナを支えるだろうとある程度依存していたことを反省しなければなりません。ただこの点について言えば、日本は軍事支援を全くしていない国なので、ヨーロッパを批判できる立場では全くありません。そして第2の問題点は、EU の主要各国においてはこの意見は通るでしょう。ドイツ、フランス、イタリアなどはウクライナ支援をすることについては原則賛成ですから、あとはいかにしてというやり方についての議論が行われるだけです。アメリカのトランプ大統領がウクライナ支援の一時停止といったものを発表していますから、ヨーロッパがしっかりしないという意味においては意見はまとまります。問題なのは EU 各国の中で親ロシア派の国であるハンガリーがこのような再軍備計画に反対する可能性が非常に高いところです。EU の首脳部がこのような親ロシア派との対立の中でいかにして乗り越え、そしてヨーロッパの再軍備を進められるかが今後の課題となります。一方で、そのような議論を克服して125兆円規模の再軍備計画を進めることができれば、ヨーロッパ各国においてはウクライナ支援のためのバックアップとしては非常に強力なものとなります。そしてこの大規模な資金の使い方なのですが、ヨーロッパ各国で今話し合われているのは、このお金をどれだけヨーロッパ域内の防衛産業に投入するかです。ドイツ、フランス、イタリア、そして EU には加盟していないイギリスなどでは、それぞれ世界的にも名の知れた軍事産業がいくつかあります。しかし、トランプ大統領はアメリカからもっともっと兵器を買えといったような要求も行っています。これは
ヨーロッパとアメリカとの関係において、アメリカの貿易赤字をもっと減らしなさいという意味合いでも、大規模な兵器購入などをヨーロッパに求めているのです。一方でヨーロッパ側は EU の使う予算については EU 域内で消費することが経済の活性化などにもつながることから、なるべく外にお金が出ないようにと議論を進めているところです。このあたりもヨーロッパとアメリカとの間の政治的な駆け引きといったものも行われるでしょう。何にしても計画通りにお金を集めることが決まれば、これはヨーロッパ全体の底上げにつながることから、ウクライナ情勢に対してもプラスの影響があります。一方においてハンガリーの抵抗が非常に強力に行われて、EU の予算を軍事目的で使うな、もっと貧しい国の援助金に使うべきだといった形で、ハンガリー以外の国々からも否定的な意見が出ると、事態はもっと悪化する方向に向きます。このあたり動向を注意して見ておきましょう。次にアジア情勢の軍事関連について見ておきます。日本の防衛費少なくとも GDP 比 3% に、トランプ政権で国防次官に指名のコルビー氏が主張。アメリカのトランプ政権で国防次官に指名されているエルブリッジ・コルビー氏は上院の指名承認公聴会に出席した。上院軍事委員会に提出した書面で、日本の防衛費を少なくとも国内総生産 GDP 比 3% に引き上げるべきだと主張した。コルビー氏は中国と北朝鮮の脅威にさらされている日本が 2% しか費やさないというのはほとんど意味をなさないと述べ、日本にさらなる防衛費の増額を求めた。中国に対抗するため、台湾の防衛費は GDP 比 10% 程度に増額すべきだとの考えも示した。中国について過去150年間で我々が直面する最大かつ最も強力なライバルだと位置づけた。こうしたトランプ政権の一角から出た注文について、石破総理大臣はこのように答えています。予算委員会で日本の防衛費は日本が決めるものだ。他国に言われて決めるものではないと強調。最初から何%ありきという粗雑な議論をするつもりはないと述べた。政府は2027年度に防衛費を含む安全保障関連を22年度の GDP 比で 2%、約11兆円にする計画を進めている。そしてこのタイミングで中国の防衛費についても公表がされました。中国国防費4年連続の 7% 超え、アメリカにらみ核や空母を増強。中国国民が発表した2025年の国防費は前年比 7.2% 増の約36兆7600億円だった。伸び率は4年連続で 7% を超えた。トランプ政権が中国やロシアに国防費の削減を呼びかける状況でも軍拡を堅持する方針を鮮明にした。台湾海峡や南シナ海をめぐるアメリカとの緊張を踏まえ、日本の防衛費の 4.2 倍にあたる国防費を計上した。伸び率は実質経済成長率目標の 5% 前後を上回り、経済減速化でも軍備増強を優先する。アメリカの国防総省は中国の軍事力に関する報告書をまとめ、核戦力の増強を重視するだろうと見ています。保有する運用可能な核弾頭数は600発だと推計。1年で100発ほど増え、2030年までに1000発に達すると見込まれています。また、台湾侵攻を見据えた軍拡も目立つ。国防総省の報告書によると、海軍陸戦隊の旅団数は23年の8個から24年は11個に増えた。防衛研究所の杉浦主任研究官は、陸軍から海軍へ部隊を移して着上陸能力を高めていると指摘する。台湾有事での投入が想定される中国軍3隻目の空母福建は運用開始に向けた公開試験が進む。中国軍は2024年11月のショーで空母に艦載できる新型ステルス戦闘機 J35 を初公開した。J20 に続く第5世代機で、それぞれ米軍の F35、F22 への対抗機とされる。12月には第6世代機の試作機とみられる飛行映像が SNS に出回った。中国政府が公表した活動報告は、新たな質の戦闘力の発展を加速すると記す。習近平指導部は世界一流の軍隊建設を掲げる。核弾頭や大陸間弾道ミサイルを拡充し、米軍を西太平洋から遠ざける接近阻止領域拒否戦略を進めてきた。こちらが中国中央政府の発表している国防費の推移とその伸び率です。前年比伸び率は以前は 10% を超えることもありましたが、現在ではおおむね 7% 前後となっています。しかし、伸び率として現状維持の数値はほとんど出ることがなく、常に国防費は右肩上がりの軍拡に次ぐ軍拡が続いている状態です。
しかも、この予算については、中央政府の公表されたものだけの話で、公表されていない国防関連の予算はもっとあると指摘されています。私は中国の軍拡は目標を持って整備がされていると考えています。主な使い道としては、やはり中国勢力圏の拡大でしょう。決して自国の領域を守るためだけにこれだけの軍拡を継続的に行っているとは考えにくいです。例えば、専守防衛を掲げる日本においては、防衛費が5兆円のライン、GDP 比 1% でずっと横ばいの時期が20年間ぐらいは続いていました。少なくとも日本の場合だと、自国の領域を守るといったことを前提としていますから、軍拡の必要にあまりさらされていなかったというのもあります。さらには、動画の前半部分でヨーロッパがアメリカに対して依存していたといった話をしましたが、同時に日本においても日米安全保障条約があることから、最後にはアメリカが助けてくれるだろうということをある程度前提として軍拡を進めてこなかったというのもあります。しかし、台湾有事やもしくは極東地域における戦闘といったものが複数国で発生した場合においては、日本も見込みの甘かった国としてヨーロッパと同じように評価される危険性があります。トランプ政権で国防次官に指名されているコルビー氏が主張しているように、そんなに脅威が目の前にあるのになんでそれだけのお金をかけないんだというような指摘がされているわけです。台湾攻撃のことが懸念されている台湾に対しては GDP 比 10% というちょっと現状からすれば4倍以上の金額をかけるべきだという話をしていますし、日本について言っても 1% から 2% に上げたぐらいじゃ全然足りない。2% から 3% へ。そしてトランプ大統領の言うように、自分の国は自分で守れるように GDP 比 5% を目指して、さらに増額せよといったことを求められる可能性は十分あります。石破総理はこの件に関して、自国の防衛政策は内政問題であり、他国からどうこう言われる筋合いの話ではないとしています。それはまたヨーロッパ各国も同じように考えていたはずです。トランプ大統領が GDP 比 5% を目指して増額せよといくらせっついたところで、それは他国の指導者の言う話で、自分たちのことは自分たちで決めるよねとずっとそういった姿勢をとっていたわけです。しかし、それに伴ってアメリカがヨーロッパに対する安全保障に関わらない方針といったものを示し始めていたりするわけですから、同様にしてアジア情勢についても似たような状況が生まれかねないといった心配は考えるべきです。NATO という国際条約の中において、本来であれば加盟国が攻撃されたらみんなで守ろう。だからヨーロッパに対しても決してアメリカは関与を捨ててはならないはずの話で、にもかかわらずそのようにヨーロッパのことはヨーロッパでやってねというようになっていることからもわかるように、条約といったものも決して万全なものではありません。あくまでも抑止力としては効果があるんだけれども、いざとなれば役に立たないといった可能性も十分考えなければなりません。EU のフォンデアライエン委員長がヨーロッパの再軍備計画といったものを打ち出したのと同様にして、日本もまた自分の国は自分で守る、そうした一大決心をするような再軍備計画を打ち出す日も必要性が高まってくる可能性があります。というわけで今回はヨーロッパとアジア情勢に関わる防衛費予算についての動向を見ておきました。軍事予算というのは何も侵略する側の視点からして使うために用意するお金もあれば抑止するための軍事力を整えるといった2つの面があります。日本国内においては防衛予算を高めようとすると必ずのようにどこかの国に侵略するのかといった批判をする人がいるわけですが、抑止やもしくは最悪の事態が発生した時に実際に動けるだけの整備を事前に行っておく必要があるといったこともまた考えておく必要があるでしょう。今回の話を聞かれてあなたはどのような考えを持ったでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。